どうも MJ です。フォールアウト76で追加されました新要素のキャンプシステムについて簡単にご紹介していきます。前作のフォールアウト4では居住地でのビルドクラフトとなっておりましたが、今作のフォールアウト76では既存のロケーション以外であればキャンプシステムを使ってどこでもクラフトの方が可能となっております。キャンプシステム以外では特定の場所であればキャップを支払うことで大規模なビルドクラフトの方も可能となっております。で、キャンプシステムを使用したい場合はピップボーイを開いていただきまして、 PS4 であれば L1 を押していただきますと、このようにワークベンチが出現する形となっております。承認を押していただきますとキャップを支払ってお好きな場所にクラフトができるようになっております。前作と同様にビルドエリア内であればタッチパネル長押しでワークショップメニューを開くことも可能となっております。で、オブジェクトの方もたくさんご用意されているんですが、オブジェクトによっては鍵がかかった状態のものもたくさんあります。こちらの鍵を解除するにはスカベンジングやイベント取引などであります設計図を入手していただきまして、ピップボーイから使用していただければロックの方が解除されるようになっております。で、今作からはキャンプシステムとなっておりますので、一度建てた建物などを移動することが可能となっております。下のメニューバーのところに出てます×ボタン長押し図面っていうところを選択していただきますと、一度建てました建物などは保存することができるようになっております。そしてキャンプ地を移動しまして、ご自身の建てたい場所で再度キャンプを設置していただきますと、図面で保存された建物は再度移動しましたキャンプ地で設置することが可能となっております。ただですね、この場合はジェネレーターの方が浮いていますので設置が不可となっております。で、ビルドクラフトに関しては今作で追加されましたキャンプシステムだけではなく、特定の場所であればワークショップメニューの方が置いてありますので、キャップを支払うことによってそちらを居住地にすることができるようになっております。場所によっては食料やジャンクなどを生産することができるようになっております。ただですね、居住地となりますので襲撃などのイベントが発生するようになっております。簡単なご紹介となりましたが、今作のフォールアウト76で追加されました
キャンプシステムの紹介となります。ベータ版での簡単な紹介となっておりますので、参考程度にしていただければと思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。